スコット・ウォーカーは、アメリカ合衆国の歌手、作曲家、オハイオ州ハミルトン生まれ、旧市の選ぶ、歴史上最も偉大な100人のシンガーにおいて、第39位。ゲイリー・リーズや、ジョン・ウォーカーと共に、ウォーカー・ブラザーズを結成。その後、イギリスへ向かいフィリップスレコードと契約し、1965年2月に、シングル、Pretty Girls Everywhere でデビュー。 セカンドシングル、ラブファーは、前衛チャート20位を記録。サードシングル、涙で、さようならは、前衛チャート1位のヒットを記録した。以降、太陽はもう輝かない、孤独の太陽、ダンス天国等のヒットを放ち、イギリスのみならず日本、ヨーロッパ、オセアニア諸国で、高い人気を得た。ウォーカーブラザーズの解散後もイギリスに活動拠点を置き、 1967年にソロアルバム、スコットを発表。ベルギーのシャンソン歌手、ジャック・ブレルの、ジャッキーをカバーした同名のデビューシングルをリリースし、全英チャート22位を記録。1968年、キャリア最大のヒットとなるシングル、ジョアンナが全英チャート7位。アルバム、スコット2は全英チャート1位を記録した。1969年にリリースされたアルバム、 スコットさんも全英チャート3位を記録するヒットとなった。オランダ・アムステルダムへ居住していた1970年には映画恋でミシェル・ログラン作曲の主題歌を担当した。1975年にウォーカー・ブラザーズを再結成し1977年まで活動した。1976年にリリースされたシングルノーリグラッツは 全英チャート7位を記録するヒットとなった。1999年には映画ポーラ X の音楽を手掛ける。2000年のメルトダウンフェスティバルではキュレーターを務め、レディオヘッドブラーラを招いている。2007年ドキュメンタリー映画スコット・ウォーカー30世紀の男が全英公開された。2019年3月22日76歳で死去した。 与えた影響は、デビット・ボーイ、ブライアン・イーノから、レディオヘッドのトム・ヨーク、パルプのジャービス・コッカー、アークティック・モンキーズのアレックス・ターナーら次世代のアーティストにまで及んでいる。パルプは、アルバム、ウィラブ・ライフを制作の際に、スコット・ウォーカーをプロデューサーとして迎えた。影響を受けた人物に、BBC で数々の音楽番組を手掛けたプロデューサーのジャック・グッドを挙げている。 愛車にオースチンヒーレーを所有していた。ありがとうございます。